は上尾です。The next station is 上尾。まもなく3番線に団体列車が参ります。危ないですから黄色い線までお下がり。ようこそ上の方に向かって敬礼。
8時37分。ようこそ停電直れ。この列車は各員は所定の位置に戻ってください。まもなく3番線に列車が参ります。まもなくですから紀伊線までお下がりください。まもなくですから紀伊線までお下がりください。福島のへそ、福島のへそを出しております。
車の際にメロディーで深谷ネギのイメージソングおネギのマーチが流れます。次が深谷です。
した。をご利用くださいましてありがとうございます。この電車は高崎線快速アワー上野行きです。停車駅は熊谷までの各駅と鴻巣、桶川、上尾、大宮、浦和、赤羽、上野です。